こんにちは、ゆかです。どうやら私、正式に更年期になっているということが判明しましてそれを皆さんに発表しつつ、私が自分で感じている体調の変化だとか、そのあまり思わしくない体調の変化に役に立っているツールだとかね、助けになっているツールだとか、そういうのをシェアしたいと思います。まずね、私、更年期ってあんまり意識してなかったんですよ。っていうのが、更年期は閉経の前後5年っていうことで、計10年ぐらい大人の女性にあるものだっていうふうに、いろいろなお医者様から聞いたり、いろんな本見ると書いてあるんで、いつ来るかわかんないじゃないですか。あと、症状も人によっていろいろだなっていうのは、いろんなとこからね、聞いてると思ってたんで、自分にも起こるかもしれないし、起こらないかもしれないし、人によっては全く気づかずに、そのまんま更年期を経て老齢期を迎える方もいるって聞いたんですよね。なので私は、その後者のラッキーな部類に入るといいなっていうふうに、まあ、なんなら、あんまり気にしないで、気づいた時にはあれが更年期だったのかなぐらいに過ぎればいいなって思ってたんですよ。ところが、どうも、がっつり更年期になってて、しかも、自分の気づかないうちに、まあまあ、なんか、良くない影響で、ちょっとだけ生活に支障が出るようになってました。でもね、それも全然気づかなかった。私ね、身内のね、女性たちがどんな風な更年期を迎えたかっていうのをちょっと簡単にね、説明すると、私の母親は明らかに体温調節がおかしくなってるなっていうのは、40後半、50、ちょっとね、厳密にはわからないけど、どっかのタイミングでもう家族全員が母親の体温調節がうまくいってないなっていうのは気づいてました。っていうのが、真冬でもすごく暑がって、もうなんかみんながすごく寒いって言ってるのに、どんどん上着てるものを脱いでって、で、薄着になっても、まだ暑いとか言ってて、冬なのに窓を開けたがるぐらいで、もうね、とにかく一年中暑いっていうことを言っていました。あとは、結構怒りっぽくなるとかってなんとなく私が10代、20代の頃の、一般的に更年期っていうのを迎える女性の性質として怒りっぽいみたいなのを聞いたことがあったんですけど、それはね、わかんなかったっていうのが、私の母親は、口も手も、キレがいい方なんでそこのところは私が物心ついた時からね、口も手もキレがいい方なんで、ずっとパワフルな感じで来てて、だから更年期によってエスカレートしたのかもしれないし、してないかもしれない。ただずっとなんか、私が気づいた時には、物心ついた時には、もう、一般的に言われる更年期のおばさんのイライラしてるみたいな感じの、力強さを持ってました。だからね、わかんない。うん。で、私の祖母、母方の祖母ね、そっちの方は、あんまり聞いたことはないですね、更年期について。戦後の、とにかく目まぐるしい時代を、いろいろな苦労を乗り越えて生きていた人だったので、祖母曰く、もう他界しちゃったんだけれども、祖母曰く、忙しくて、他のこと構ってられなかった、みたいなことを言ってました。なので、おそらく、私のその祖母は、何か自分の体に起きてたのかもしれないけれど、
気づいたら更年期が通り過ぎてた、終わってた、みたいなそういうタイプだったんだと思います。でね、私に至ってはね、全く気づかなかったんだけど、いつの間にか更年期になってたらしいって気づいたのが去年の夏。去年だから44歳の夏でした。今45だからね。その時には、私は時々頭が痛くなるって思ってたんですね。で、それがちょっと寝不足なのか、食べ物の関係なのか、ちょっと乳製品だとかちょっとクリームっぽいものを食べたり、甘いもの食べ過ぎると頭痛になってるかもしれないとか、油の多いもの、特に揚げ物、ある種類の揚げ物は体に合わないなっていうような実感もあったりして、食べ物の影響だと思ってたんですよね、主に。なんだけど、去年の夏ね、日本からタイに遊びに来た人たちのアテンドをしたんですよ。いろんなところ案内したんですよね。そしたら、その、お友達が連れてきた他のお友達の中で、私更年期でこういう症状があってっていうのを話してるのを聞いたんです。そしたら、彼女は更年期の症状が頭痛として出てると。で、それは、更年期に、更年期をケアする漢方を飲んだら、完璧になくなるってことはないけれど、和らいだよって言ったんですよ。私それ聞いたときにね、あれ私、もしかしてそうかなって思い出して、で、もうちょっとね、これをね、こういう感じにね、みんなにね、知れるところになってしまうのもなんなんですが、私は別にね、更年期になってる、差し掛かったっていうのを、あんまり恥ずかしいとは思わない。人によってはすごく周りの人に知られるの嫌だっていう人はいるけど、私もともと、この、今45歳だけど、この年齢まで生きられないんじゃないかって私自身思ったりしてたので、体が弱かったりだとか、もう半分寝たきりの不治の病みたいになっちゃって、本当に毎週末お医者さんに行って、もう体の中見るだとか、カメラ飲むとか、ありとあらゆる検査してて、でもわからない。タイの一流のありとあらゆるお医者さんもわからず、日本に行った時のお医者さんに見てもらっても、もうこれ以上は助けられないとサジを投げられるような感じ。もうね、そんな、本当にもう半分寝たきり、もうソファーにほぼ一日横たわってるような、なんかね、そういう時期も過ごしたりして、ここまで長生きできると思わなかったから、私は今、ここの更年期なんてことを話せるぐらいまで生き延びていること、こうやって生きてることがすっごく嬉しいし感謝だし、なんなら想像しなかった未来だから、今が私にとってはね、このね、更年期っていうことを話すのもちょっと楽しいぐらい。そう。大人の女性になった証拠です。いろいろ生き延びてきて。なんならね、いろんなことがあっても、まだ生き延びている証拠だからね。うん。で、そうそう。でね、その話を戻して、もしかして更年期かもしれないって思い出したんですよね。で、そんなに、確信は持てなかったけれど、そうかもしれないっていうのって、旦那さんが一時日本に行くときに出張で、これ買ってきてもらったんですよ。かの有名な命の母。そう。でね、これ、ここにね、書いてあることを見ると、乱れがちな女性ホルモンのバランスを整えますと。で、その女性ホルモンのバランスが崩れてきてしまったものを漢方の力でどうにか調整するっていうものなんですよ。で、私ね、実はね、これね、20代の頃に飲んだことがあります。それは20代の頃に
仲良くさせてもらっていたおばあちゃんの薬剤師さんがいて、私そのおばあちゃんの薬剤師さんを本当に自分のおばあちゃんのように慕って、本当に向こうも可愛がってくれたし、私が母親といろんなことを相談できないような関係だったので、その分のいろんな相談もその薬剤師のおばあちゃんにしてました。そのおばあちゃんもね、ずっと長いことお店やってて、生きてるうちはお店続けるわ、みたいなぐらいで、やられてたんで、そこまでお客さんが来ない、忙しくない薬剤や調剤薬局みたいなところだったんですよ。だから、おばあちゃんも時間いっぱいあったし、私も、小さい頃からの虐待とかもあったし、母親と、相談したりっていうのが、いろんな相談ね、特に体のこととかは話せなかったのもあって、そのおばあちゃんに頼ってたところがあったから、私の肩こりだとか、生理痛だとかいろんなことを相談したらね、おばあちゃんは20歳の頃の私にこの命の母を勧めてくれて、あと、いかに冷えから体を守るかっていうね、いくつかそのおばあちゃんから教えてもらったことあるんですけれど、それをやって、冷えが完全に治ったんですよね。私は体が冷えてると思ってなかったんだけど、冷えてたらしくって、それでホルモンバランスが整ったのか、冷えが治ったから、私が不快に感じていた体の調子がちょっと楽になったのかわかんないけど、その20代の頃に飲んだのは、私の生理痛だとか、もう生理痛っていうレベルじゃない、月経困難症っていうレベル、もうなんか起き上がれないぐらいのレベルの生理痛で、あまりの痛みでゲボゲボゲボって吐いちゃったりとかね、もうなんか大学のキャンパスで何度も気が遠くなっちゃったりとか、そんなレベルだったんですけど、その当時、その薬剤師のおばあちゃんのお友達に勧められて飲んで、その後長らく飲んでなかったんだけど、もしかして本気の更年期障害かもしれないと思って、更年期の人の薬っていうと、薬っていうか漢方っていうと、私は命の母、以前頼って効能があるっていう実感があったので飲みました。で、これね、数ヶ月飲んだんですよ。で、私には効果があった。で、これって何十年って続いてる薬だから、わからない。そういうね、ケミカル、ケミカルはケミカルですよね。生薬から作ったって言っても、工場で作られたものだからね。このケミカルなものを体に入れたくないっていう人は、自分の判断に従っていいけれど、もしも更年期かなって思うような症状があったりだとか、そこまでいかないんだけれども、未病みたいな状態だなって自分の体をね、感じるんだったら、飲んでみてもいい薬なんじゃないかなって私は思ってます。私は一番頭痛っていうのが気になってたんだけれど、全く頭痛がなくなるってことはないけれど、ちょっと痛みの程度が減ったし、頭痛のない日も出てくるようになりました。だから、これは効果があった。で、これは効果あったんだけどね、私なんとこれを、また違うのに乗り換えたんですよ、最近ね。ほんと最近。で、経緯はね、別にこれでも効果は感じられたんですよ。でも、私はもっと効果を感じたかったっていうのが、頭痛が和らいでるけどゼロにはなってなかったし、なんかね、もしかしたらもっとなんかいいものがあるんじゃないかなって思ってたんですね。で、ちょっとリサーチをしてみたら、これに行き着いたんです。これ見えるかな？見えるかな？そう。
ツムラの、なんて言うんだこれ。ツムラの、なんかこれ、ツムラの、ルビーナとかなんかそういう名前が書いてないんだけど、あ、ラムール9だ。そう。ツムラのどこが正式名称なのかわかんないけど、なんかツムラの女性薬、ラムール9だそうです。でね、私、こっちでもまあまあ効果は実感してました。なんだけど、こっちに乗り換えて、すっごい良くなったんです。だから、大人の女性で、これを、大人の女性でね、私のチャンネル見てくださってる方がいらしたら、ぜひ紹介しなくてはと思ったんです。で、男性でもね、自分の恋人だとか、それとか奥さんだとかね、まあお母さんでもいいと思う。もし何か思い当たる節があったら、あるいは思い当たる節が特になくてもね、まあなんか私の場合はサプリメントいろいろ取ってるんで、サプリメントと一緒に取ってるんですけど、もしかしてこれかこれ、私はなんかこっちの方が効果としてはシャキッと実感があったんだけど、なんか今、特に大きな問題になってなくっても、大人の女性で飲んでみたら体が楽になったという人がいるんじゃないかなって思うから、なんかね、試しに飲んでみる、これで体が楽になったらいいと思ってって言って、女性のね、奥さんだとか恋人だとかね、お母さんとかにね、もうなんか男性が見てたら勧めてあげてほしいと思ってます、私。私は、これでも実感してたんだけど、これを飲み出して、なんとね、2つすっごく嬉しいことがあったんですよ。まずね、1つね、頭痛がすっごく楽になった。まあまあ、気にならないレベルまで限りなくゼロに近づいた頭痛が。それともう一つの方がすごくって、なんかね、命の母では全く何も変化感じられなかったんだけど、このね、疲労感がすっごい和らぎました。あと、ちょっとね、これも人によっては更年期障害の一つっていう人もいるし、そうじゃないかもしれないし、わからないんだけど、私なんかこれを飲み始めて、なぜかちょっとね、よく寝れるようになったんですよね。今まで、すごく何回も起きちゃったりだとか、で、一度起きちゃうと、また寝るまでに時間がかかったりだとか、なんかすごく早い朝の時間に目が覚めて、その後寝れないからずっと起きてるとか、なんかとにかく、なんかよく眠れてなかったんですね。私はそれを更年期だとは思ってなくって、私、なんかね、小さい頃とか睡眠障害あったりもしたし、またそういうのがぶり返してき始めてるのかな、来てんのかなみたいな、なんか、更年期とは一切結びつけないで考えてたんですよ。でも、これね、飲み出したら、なんと、頭痛は和らぐし、なんか、よく寝れるようになってきたし、ここにあるように、この疲労感にまで効いてきたという、なんかちょっとね、やる気が出てくる。だから、今までもできるのにやらなかったことが、こう、体が軽く動けるようになって、あ、私は気づいてなかったけど、更年期障害を、更年期障害になってたんだ。更年期障害になってたっていうのかな。まあ、更年期の障害に合ってたんだ。更年期障害になってたんだって思った。でもこれ飲まなかったら気づかなくって、本当に感謝。素晴らしい技術だ。そう。なんかね、命の母と、この、ツムラのラムール Q っていうのって、後ろ見るとね、入ってる生薬って、あんまり
変わらないようにも思うんですよね、種類が。ただ、こちらの方が少し生薬の量が多いらしい。で、なんかね、頭痛とかにはキレがいいみたいなことを定評として言われてるらしいです。私、まあまあ、気持ちは若々しいんですよ。だから、自分がまさか更年期なんてね、みたいになんか、まあまあちょっと思ってて、だから、こういうね、まあ更年期なんてねって思っちゃってる人だから、そこまで飲まなくてもいけると思ったけど、飲んでみたら楽になった。ってことは私更年期だったんだ。で、飲んで楽になってるから、もう、ある程度、自分大人になってきてるな、熟してきてるなって思ってる女性の皆さんは、試しに飲んでみてほしいと思いました。更年期って気づいてないけど更年期の人もいると思う。私がそうだったみたいに。そういう人はすっごい楽になるから、もうね、ずっと20代ぐらいの時からいろんなサプリメントを取ってきてるから、自分の体の変化とかってすごく敏感に気づいているつもりだったんですけど、本当にこのね、製薬会社にここまで感謝するの初めて。うん。ということでした。はい。では私も女性として随分熟してきたというお話でした。はい。聞いてくれてありがとうございました。じゃあねー。